赤く塗られた部分がカスティーリア・ラビエハ1770年に用いられていた地図。旧地方名が記載されているカスティーリア・ラビエハとはスペインの古い地方名であるセントラル産地北部、カスティーリアの北部に相当する。後の政治的に分割された県としてはサンタンデール県、ブルゴス県、ログローニョ県、ソリア県、アビラ県、セゴビア県、バリアドリッド県、 パレンシア県にあたる。歴史的なカスティーリ王国が建国されたのは9世紀のことで、現在のカンタブリア州、アラバ県、ブルゴス県の地域にまたがっていた。18世紀、カルロス3世はカスティーリ王国をブルゴス、ソリア、アビラ、バリアドリとパレンシアの各県に分割した。百三十三年十一月、ハビエルデ・ブルゴスによる王令改正で、 スペインの県の基礎が設定された。このお礼では、ログローニョとサンタンデールが、カスティーリア・ラビエ派に含まれていた。1855年の王令改正では、スペインが49県に分割され、バリアドリッドとバレンシアの2県が、レオン王国領とされた。その後幾度か改正が加えられたが、この分割方法が20世紀半ばまで、スペインの百科辞典、地理学、教科書に反映されていた。 1983年、カスティーリアイ・レオン州が成立すると、カスティーリアは別々のアイデンティティの多くが失われた。その一方で、レオンはカスティーリアの大部分と政治的に統合された。また、サンタンデール県はカスティーリアから分離してカンタブリア州となり、ログローニョ県はラリオハ州となった。ありがとうございます。